つアイデアがありまして、はいはい、こういうのはどうかなっていうアイデアがありまして、ドラマを作る。お、主演は佐藤筑前もうその段階でおかしいんですけどダミーの取材で本人のセリフを引き出す。お、カットバックしながら相手の女優さんが喋る言葉は別撮りをして、くっつけることによってドラマのように見せていく。なるほど。カメラマンを夢見るなんか女の子の話で、で筑前さんをダミーで撮影するときに長髪の男性を使うんですよ。後ろから撮ったときは長髪だからダミーの人がその人に見えるんですけど、はいはい、切り返したときはすごい可愛い子が撮ってなるほど、なるほど。シングライクトーキング30周年記念 PV すで、うん、に完成してます。え、そうなの主演は、うん、佐藤筑前さん。え、俺が映ってんの？見てみますか見てみましょうか。はい、じゃあいいですか。はい。向こうに2歩はい、頂戴してます。筑前さん、もう一歩前出てください。そうですね。もうこの段階からあれ、今レフを持ってたりちょっと違うよな。ありがとうございました。ありがとうございます。私、シングライクトーキングのファンで、うん、あ、そうだった、はい、で、今日できたら、うん、私のカメラで、うん、1枚作品撮りをさせていただきたいんですけど。あ、そうか、そうか、じゃあ頼む。筑前さん、僕のアシスタントの春って言うんですけど、まあ、真剣にやってて、春のカメラで1枚3人の撮らせていただいてもいいと思う。ありがとうございます。やったぜ。それで、同じ服装だ、彼と。すげえ。レイチェルちゃんがナビゲートしています 81.3 J-Wave Holiday Special。 この時間はシングライクトーキングから佐藤筑前さん、そして西村智彦さんをお迎えしています。もう一ついきましょう。こちらは春さんからいただきました。先日シングライクトーキングさんと撮影現場でご一緒しました。覚えていただけているでしょうか。ハービー山口さんのアシスタントをしていたもので、その時1枚だけ撮らせてもらいました。ハービーさんのお弟子さん。ああ、はい、すごい。メールくれたんですか。とても優しくしていただいて感動しました。写真は自分だけのものにしようと思いましたが、最高の出来だったので、昨日締め切りだったコンクールに応募してしまいました。入賞できたらぜひ筑前さんに見ていただきたいです。一人前のカメラマンを目指して頑張ります、ということで、これ入賞したらおごりますよ。わあ、本当になんか映してる佇まいが、はい、なんかもう動きがもうね、ピュアの塊みたいな、あの子で、なんかハービーさんといいコンビっていう感じでしたけど。そうですか、うん。空がもっと近づく。
ました。はい、ありがとうございます。いたの？この中に。という。すごいね、小山くんと。こんな仕掛け？びっくり。撮ってるの知ってた？ん？レイチェルの時とか知ってた？知ってる。なんか撮ってるのは知ってたけど、あれ別のなんかレコード会社の資料かなんか。そう、資料で。お前知ってたの？うん。え？私知ってなかったの？うん。ひどい気。実は最初にこの3人で会議したんですよ。あ、そうなの？気持ちいいもんですね、なんか。なんかね、なんか気持ちいいもんですね、これ。そうですよ。いやー、なんか不思議っすよね。一緒だし、髪型も似せて。逆に喋ってないんだもんね、本当はシングルエクトーキングの皆さんと喋ってない。そうだよ。僕喋ったけど、筑前さん知らないから、この企画をね。でも何が飛んでくるのか分かんないからね。そう、なんかそれが怖い。そう、恐怖だった。よくやりましたね。疲れましたよ。いい意味で。いいなぁ。私も会いたかった。半分、現実だから良かったです。彼がいい、さりげない演技で良かった。でそれまでの彼女とのリハを彼はずっと見てたから良かったね。キャップ渡してお願いしますとか、そういう所作をすごく彼はできてたよね。最初そのメール春さんから届いたっていうのを読んだ時のリアクションがあまりにも良かったので、もう本当に自分も鳥肌が立つぐらいのリアクションで、うん、嬉しいですね。いいカメラ前になってね、うん、小山くんどとか超えてほしいですね。なぜここでくんどさんの名前が出てる。ほら、あいつ偽カメラマンじゃないですか。そんなのハービーさんの弟子ですから、しっかり超えていただいて体制していただきたいですよ。そうですね、もう純粋にこれは特番を作ってるんだっていうふうに自分が信じ込むことによってリアリティを持たせようと思ったんですが、多少心が痛みました。筑前さんごめんね。でもおめでとう。ほのかな感動がうわーっとこう広がるもんですね。知ってました、スピリットオブラブ。そもそもシングルエイク知ってました？まあ、知らなかったんですけど、私お母さんに言ったんですよ、うん、そしたらお母さんが知ってて、で曲も知ってて、うん、だから私はライブ行かせていただいたんですよ、タワーレコの。で、あの時にもすごい聴き込んで、で実際にライブ見た時にもう泣きそうになっちゃって、でも泣いていいのか、なんかよく分かんなくて、うん、涙こらえながら見てたんですけど。そうですか、うん、いい話、そこが一番いい話。今日の中で。じゃあもう、ね、はい、この辺で、はい、お開きで、はい、OK です。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。おめでとうございます。なんかいろんなことが走馬灯のように、あいつの態度もこいつの態度も。